の2番手。さあ、そしてスタートしていったのは NTR2 クラス受験34番吉田健三選手 3.S2 点がスタートしております。さあ、そして中間山崎から今度3秒遅れの中間2番手大江コースがゴールへと届いてまいります。さあ、このため1分44秒636はベストタイム後期。さあ、大江後期が1分44秒636でさあベストタイム更新となります。さあ、LTR1 クラス第1リード突破ゼッケン33番大江後期の1分44秒636がさあトップタイム折り返しとなります。さあ、そして現在走行中ゼッケン34番吉田健三 S2000。さあ、初めて見ましたスイフトからの乗り換えで S2000 になっております吉田健三。さあ、中間タイム1分06秒91、中間タイム1分06秒91は、さあ、これが現在の NTR2 クラス。さあ、中間では6秒91の現在のベスト。さあ、そしてスタートしてゼッケン35番大塚健二選手ブルーガレージコメック1 PR メトのスタート。34番吉田選手ゴールタイム1分48秒026、吉田選手ゴールタイム1分48秒026と、さあ NTR2 クラスターゲットタイム1分48秒台からのスタート。